いうすごい記事ですね、うん、これあれですよね、はい、VTR があるんですよね、はい、あ動画がね、はいはい、ちょっと VTR ご覧いただきましょう、どうぞ。続いての尖閣諸島周辺での中国船の活動についてなんですが、どういった対応が必要になるというふうにお考えでしょうか。中国公船の活動が拡大拡大していたというのは事実でございます。海上保安庁がしっかりこの問題対処してくれておりますが、自衛隊としても海上保安庁と連携をし、必要な場合にはしっかり行動してまいりたいと思っております。東京新聞の上野と申します。関連でお伺いします。安全保障政策の見直しに関して、自民党提言にあったような相手国の領域でのミサイル阻止能力等を検討する場合はですね、周辺国からの理解というのが重要になってくると思われますが、十分に理解を得られる状況ではないのではないかと思いますが。すみません、周辺国ってどこのことですか。主に中国や韓国になります。主に中国がミサイルを増強しているときに、なんでその了解がいるんですか。韓国に関してはいかがでしょうか。なんで韓国の了解が必要なんですか。国の領土を防衛するでも、先ほどの東京新聞さんの周辺各国の、理解をという質問だと思うんですけれども、大臣その、了解はいらないという答えでしたが、その理解の重要性についてはどういうふうに考えでしょうか。我が国の防衛については防衛白書その他でしっかりと説明をしてきていると思っております。尖閣の周辺のところですけれども、どういう時に防衛省自衛隊として対応しなければならないというふうに考えでしょう。必要な時に対応しなければならないと思います。冒頭の感染質問に関してなんですが、中国の海警局の航船と漁船の行動についての質問に対して、大臣は海上保安庁と連携して必要な場合にはしっかり行動を取ってもらいたいとおっしゃられました。かなり刺激的な言葉だと思うんですが。特に刺激的なことを申し上げたつもりはございません。さまざまなことが、南シナ海をはじめ行われているわけでございますから、万が一自衛隊が対応しなければならないような事態になった場合には、しっかり自衛隊を対応するということです。患者の質問はあくまでも中国海警局の航船と漁船の行動についての質問で、それに対して大臣は海保と連携して必要な場合にはしっかりと行動を取ってもらいたい。どういう想定でどういう行動のことを考えていらっしゃるんでしょうか。手の内は明かしません。でもそれは非常に国の行き先を左右するような重要な問題なんで、我々も説明して、国民も説明する義務があるんじゃないでしょうか。手の内を明かすことは差し控えます。でもそれはそんなことを言っていたら、国の命運は全て防衛大臣の手中にある、あるいは総理大臣の手中にあるというふうになってしまうので、極めて危険な発想だと思うんですが。そう思いません。そうですか。いやすごいですよね。いやでもね、私思ったんですよ。これね、これがこう今は防衛省のウェブサイトに行くとですね、この映像全部見れるんです。で今これは編集してますけれども、だいたい18分ぐらいの記者会見なんですよ。で私たちはそれ現物を見ることができて、なおかつそれがテキスト起こしもしてあるんです、文章がね。ですから何言ったか全部わかるんですけれども、これ今の時代だからいいんですよ。そうやって私たちも一時ソースに当たれるし、全容見れるじゃないですか。これ20年前だったら大臣の首飛んでましたよ多分。どんなに河野さんが毅然としてようが、当たり前のことを言ってようが、昔だったらこの部分だけを切り取られてね、延々とそのテレビで流されたりして、あるいはその新聞の社説で叩かれて、散々書き立てられて、そうです。おそらく防衛大臣は、辞職に追い込まれた可能性もあるんですよね。だから今そうならなくなっちゃったし、で国民の側がむしろこの質問してる記者の方をなんだと、思うようになったじゃないですか。私やっぱこれだけでも日本はだいぶさすがに変わったなと。そうですね、刺激的。刺激的。誰に対して刺激的なんですかね。あと理解が重要だと思うんですっていうんですけれども、理解と了解はどう違うんですか。あれですかね、要するにこう泥棒に
あの断って鍵を付け替えますみたいな、そういう話でしょ。ほとんどそういう発想ですよね。それとね、このね、実は前編を見てるとですね、3分おきぐらいに大臣を責めてるんですよ、違う記者が。でね、もうこれ連携プレーだと思うんだけれども、要するに一つああいう質問するでしょ、で大臣があのように答える、でさすがに河野さん今回はマスクを外して、こう一同を眺め回すように、つまり平迎するっていう形でね、あの結構にらみつけてるんですよね。でその後なんか緩い質問が、例えば国会でワニの動画を見てる議員がいましたけどみたいなので、ちょっと外しておきながら、また次違う記者がその質問に戻るという感じで、3分おきに攻めて、もっと大きな、まあ彼ら流に思う失言みたいなものの瞬間を捉えようとしているのがもう明らかにわかるんですね。で、ああ今までこうやって数々の閣僚がその不当に首を取られてきたんだなと。いやもちろん閣僚の中にもあまりにも発言が不用意だって人もいますよ。で政治家の中にもちょっといくらなんでももうちょっとねと思う人もいるけれど、あ今までの手口はこれかという感じですよね。だからこの段階に来てね、その自衛隊もまあ必要であれば行動するって当たり前のことじゃないですか。何がそんなに知りたいんでしょうかね。だからあの防衛、まあ、防衛大臣に限らないかもしれませんけど、要するにその役所での定例会見ね、特にその、まあ、それぞれの役所のクラブを中心にしたこれやる必要あるのかしら、本当に、まあ、なんかね、しつこいこの繰り返しもね、こういう取材なら受ける側のご苦労もね、本当ですよね。お察し申し上げるしかないですけど、飯山さんご覧になられていかがでしょうか。いや、あの私今初めて見たんですけど、なかなか、まあ、見事だなという感じで、本当に伝統芸みたいなもんですよね、もはや。はい。でやはりその何をその記者の側、あのなんていうんですかね、その河野さんから何を、あの河野さんが言うことを何を聞くかではなくて、河野さんから何をどういう発言を引き出すか、で聞いている人に対して河野さんはまあ、要するにまあ独裁者だっていう、そういう印象をつけたいっていう意図がまあはっきり分かる、あの受け答え、まあ質問だったので、非常にあの印象は悪いですね。あの私はあの性格が悪いので、まあ一言一句ですね、この主張はこのこういう質問はこのようにおかしいっていうのをこうなんか論理的に分析して解析して提示したいような気持ちに変わります。まあね、いやただね、この飯山さんもかねてからこうおっしゃってるんですけれども、この独特のなんというか、あの明らかにこう国を誤らすような思想が支配してますよね。つまり防衛大臣なんですから、その本当に国の非常事態にあった時にね、つまり領土領海を侵されるという状況になった時に、何かを決断してこう自衛隊に行動を、ね、取らせるというのは当たり前の話じゃないですか。でもそれを言うと、そのことに少しでも言及すると危険な、ね、みたいなことを言ってるでしょ。危険 なんか考えですよねとかね、あるいはその手の内は明かせませんって言ったら、そのじゃあ全部あなたが握ってんですかみたいな、要するにそのなんというかな、まあ、よくあの飯山さんおっしゃってる、まあ、この特定のアカデミック業界でも、なんかその最初にそういう思想ありきで、それでこうイスラムとかそういうものも眺めてしまうっていう、なんか私たち普通のまあ国民から見ると、一体今の発言のどこがどう危険なのかっていう感じになるんですけどね。これですから、あのまあマスメディアもそうですし、やはりそのまあ研究者の世界でもそういう強固 なんか思想がはびこってるっていう、そういう同じような共通したものを感じられますかね。はい、感じますね。それはで、それが要はそれがまあ国を誤らせるって、まあさっき有本さんもおっしゃってましたけど、そういうことがまあ多々あって、で例えばその、まあ、先ほど言ったまあそのタイ、タイではそのまあ入国する人に非常に厳格な隔離措置をこう義務付けるって話としましたけど、例えば日本であるあれをですねやろうとしたらですね、これ自由の侵害だとか、まあ、全体主義だとか、そう、人権が来ると思うんですよ。
そうなんですよ、うん、で例えばあの日本で、まあ、みんなあの出歩くときはマスクをしましょうとか言って、うんうんうん、まあ、ですこれからはそれをまあ新しい生活様式だと思って、うん、まあ、みんなマスクをして過ごしましょうとかいう話をしてますよね、うん、そうするといやその新しい生活様式ってい いうものをその強制するのはそれはファシズムだとか言ったりとかする人とかが現れたりとかするわけですよ。でなんでなんか病気にならないように、うん、あと人に病気を移さないためにマスクして暮らすことがもう何がファシズムなのっていう話なんですけど、うん、そのみんなで何かをやるとか、うん、国が何かを、まあ、日本の場合は義務付けるってことはしないですけど、うん、まあ、何か要請するっていう形にするとすぐやれファシズムだとかやれ独裁だとか言ったりとかすると、うんうん、でそれはあのもう言葉尻を捉えて、うん、あの批判のための批判をしてるわけですよね。そうですね、うん、それで一体 そこで何を目的にしてどういう利益をもたらすことを目的としてそういう、うん、あの要請をしているのかってそういう言葉遣いをしているのかっていうのはもうどっかに飛んでっちゃってその要請とか全員とか、うん、そういうのだけにこう くらいついていると、うん、でそういうことがあるから、まあ、日本ではまあそれを自由というのかもしれないですけど、うん、あのまあ、国が強い姿勢で例えばまあロックダウンに臨むこともできないし、うん、隔離を義務付けることもできないしっていう事態はあると思うんですね、うん、でそれがまあいいことでもいい部分もあるのかもしれないけれども、はい、それにもあの非常にあの負の側面もあるんだよっていうことはやっぱりあの、まあ、自由社会に生きる人間はその両方を理解していく必要があるなというふうには思いますね。そうですね。で例えばその自由主義国でも今回ロックダウンというまあ強い措置を取ってるじゃないですか、まあ、それはタイもそうなんですけれどもね、まあ、タイの場合はちょっと普通の民主国家とは違うのであの軍の力も非常に強いですから、まあ、ちょっと違うけれども例えばアメリカでもヨーロッパでもみんなロックダウンしましたよね。であのまあ、日本はそういう措置は取れなくて、まあ、それでも取らなくても幸いにして、今の程度に収まってはいるんですけれども、確かにそのおっしゃるように非常事態になった時に国民大多数の命を守るためにはどうすればいいかとか、はい、あるいはその領土領海を守るために通常とは違う行動をしなければならないという時のことを、はい、なんかもう本当に必死になってやめさせようとするということは、つまり日本人の命はどうなってもいいのかと、日本国民大半の命はどうなってもいいのかとかね、領土領海どうなってもいいんですかっていう話でしかないわけで、それに多くの国民が気がついてきたっていう今状況ですよね。そういう発想の方がよっぽど危険だと思いますけどね。危険ですよね。いやだから本当にこのね、まあ、河野大臣はですから今回非常にこう、まあ、当たり前の本来ことをして、はい、でもあのこうなんていうかな、何度も記者に食い下がられても、うん、あんまりこうイラッとしたりとかですね、あるいはちょっとこう言葉が弱くなったりとかっていうことをしないまま最後まで行きましたから、はい、これ良かったんですけれども、これからどんどん皆さんこういうふうになっていただきたいですね、政治家の皆さんには、でただその代わり、まあ、政治家の人たちも乱暴なこと言っていいとか、うん、はい、なんていうかな、軽々しいことを言っていいということではないけれど、でもこういったそのなんていうかな、メディア等々のね、その悪い上げ足取り、あるいはその間違った思想でもってミスリードしようとすると、これに絶対に屈しないと、まずこういうそのあの門田隆昌さんがよくおっしゃる内なる敵とね、まず上手に戦うということをこう皆さんあの習得してほしいですよ ね、 そうですね、質問というよりトラップのようなね、本当ですよね、いやはや、ありがとうございました。すみません、ちょっとお話しできないところなんですが、一旦ですね少しだけ、視聴者の皆様にはここから DHC テレビのお知らせをお許しください。お知らせとももちろん有本さんと入山さんが最新ニュースを切りまくられますので何卒お見逃しなく。さあ飲んで食べて健康診断の結果は決まった。尿酸値高めの 6.5。 日頃運動不足とのことですが尿酸値高め。お次の結果はバーを超えそうだ。尿酸値高めのあなたに DHC ルテオリン尿酸ダウン、プリン体の尿酸への変化をルテオリンがブロック。よっしゃ、高めの尿酸値を下げる DHC ルテオリン尿酸ダウン。私は DHC で美しくなる。毎日使うものこそ高品質なものを。DHC のコスメ・サプリは素材を厳選し、すべて国内生産。あなたに優しさを届けます。私らしく美しく。日本の女性のために生まれた DHC for Beauty。
マルシアで採れた有機オリーブオイル、それは肌に眠った美しさを呼び起こす奇跡の一滴 DHC オリーブバージンオイル。仕事頑張るウルミニスタ、出会い盛り上がるウルミニスタ、おしゃれ楽しむウルミニスタ、毎日のお疲れ肌にはよし、毎日ご褒美あげなきゃね。透明感とツヤ肌の秘訣はウル肌フローラ、毎日忙しいあなたの綺麗を守る。およ DHC ウルミニスタ。お化粧のことをもっと